スマートクリックはしてないはずだけどな。いらないの梅ちゃん。うん？ゴリラって今名前つけた。ゴリラの方に。ごめんごめん。びっくりした。梅ちゃんごめんね。梅ちゃん。おいで。嫌なの？見て。はい。どうぞ。英語。してこう。下げろ。まあ朝はいつも。梅ちゃん行かないですよ。英語ついていくな。梅ちゃん。梅ちゃん。明日でもいいしね。明日はちょっいないかもしれないんでしょ。と。梅ちゃん。いなくなっちゃったね。月曜日火曜日だから今日はやってる。じゃあ散歩行こう。いた。あ。猫がかぶって。めっちゃ無理よ。梅ちゃん。走ってみる。
私は走れないよ。ブリーダーさんとどこ行く？行かない。増えちゃうから。上の方。姉ちゃん引っ張らないで。飛びたいのわかるけど。姉ちゃん。うわ、虫だ。仕事がもう何も見えんくなった。はい、入れちゃう。頑張った。足いい？お水飲む？めっちゃ。やだって梅ちゃん。でもちょっと興味あるよね。うん、さっき網戸越しに猫パンチされてたよ。ね梅ちゃんね。うわ。梅ちゃんまだだよ。じゃあ。梅ちゃんまだだって。手どけて。ビジとかあそこから飲んで直で？直でベベあそこずっとお水出てるの？そう湧き水が出てんだけど、止まってるね。猫。じゃあこんにちは。お水遊んできた？濡れてないのにブルブルしてる。暑いね。なんかちっちゃいね。何食べろ。朝怒りそうだな。そうする？怒んないか。やめてって言われちゃう。猫ってどこ触れる？首か背中背中？じゃないっけ？首じゃない？やだってやだって言われちゃう。やだね、ごめんね。あいちゃんがいけめこ無理？よいしょ。行かないの？
ちょっと無理かも。行かないの？ここまで来れば大丈夫。踏んでる裾。その服装とか全てが適してない。あ、待って、行かないで。あんたのお尻しか映らんのよ。カメラマン。あー、虫です。キウイ。本当だ、キウイだ。ねえ、じゃあなんだこのジャングルは。この道しかないの？かろうじて生き残ってるのこれだけだ。あ、泣いてる猫が。前より物が増えて出してきたからすごい量。そう、雲やば。うん。じゃあこの上で回る？回んないよ。出る？口も熱いって。そうだね。いつからいかん？めっちゃんはいたずらしてないで。キリギリス怖くて隠れたのかと思ったじゃん。すごい普通にいたずらしてんだよ。猫。なんでそのやる感じの武器なの？落としたさ。落とさないでよ。やだ。これ